まあ、皆さんによく言ってるんですけども、要するに他に友達がいないんですね。ずっと31年、みんな、友達が少ないみたいで、割と彼女も、ね、我々と一緒によく飲んでますからね。週3で一緒にいるときは、家族より。やめた方がいい。あ、やめた。よく言われます。ね、最後のあとお客さんから、本当にあなたそれでいいのとか我々のいる前の前で言われたりしますけどね、微妙な気持ちになりますけど。でも今日一番バンドメンバーの彼女がくんちゃん入りきってきてるんですよ。もうニコニコ顔で入ってきましたね。私今日行きますよ。もう飲む前に飲んできましたから、ね、ウコンの力がなんか飲んできたみたいです今日は弾ける彼女が見えるんじゃないでしょうか。ライブは終わったと。ライブでちょっと弾けてもいいよ。まあそんなバンドであります。さっきは今、ね、15歳のうちの娘のことを歌ったんですけども、次に歌うのは80年前に15歳だった、人のことを歌った歌を歌いたいと思います。私は関西の多摩区ってところに住んでるんですけども、戦争中はうちの近所に巨大な秘密の軍事施設登戸研究所というところがありまして、そこで働いていた、少女のことを歌った物語です。少女と雑書綴りという。ワン、ツー、サン。あ、ごめん、あ、ごめんだね、今よく、あれ、バランスが悪くなってきた。少し呼吸しないと足んないんじゃないですか。バランスを注入しないとできます。ワン、ツー、サン。期待と不安に胸を膨らませ、その門をくぐり、街では役所と呼ばれていた。そこでタイピストの職に就いた。無謀な戦が泥沼化していても、少女の目に映る青空に草花。慣れないタイプ仕事の合間に花々を絵に描く青春の日々。家からは近く、手当てもよくて、仕事の後にやがて行かせるんだ。やがて破滅へ向かう戦の中、少女は胸いっぱいに息をしていた。複雑な縦書きの和文タイプに手こずりながら、休む間も惜しんで励む。重要に一枚だけ残すこと許され、見本や打ち損じを閉じ始める。聞いたことのない薬品名、毒蛇の調達、実験で体を壊した人の報告。時に不穏な言葉たちを打ちながら、道を外れた暴力とは思い至らず、ここでは軍服姿は少なく、ひどい暴力もないけれど、家族にさえ多言を禁じられていた。じきに破滅へ向かう戦の中、少女は胸いっぱいに息をしていた。
しい草のはずが戦火の近づく気配ばかり、ついにここも疎開を始める。残された少女は二十歳になり、腕を上げたパイプを夜中まで打ち続ける日も、そしてその日は突然訪れた。戦に負けて全てを燃やせとの命令。それでもこれは私の青春の証。900ページを超えたこの雑書綴りだけは、近所に住む顔見知りの守衛さんに頼む。お願いです、これだけは持ち帰らせて。破滅の国にも秋風の吹く。少女は胸いっぱいに息を吸う。戦の間隠されていた、ここはのぼりと研究所、町では役所と呼ばれていた。戦の後も隠された、ここはのぼりと研究所。40年の時を経て、少女はこの雑書綴りを世に出した。Thank you.